皆さん、こんにちは。アフタービートミュージックスクールギター科講師の滝沢でございます。ピックでアコギをバリバリ弾いているとき。ああ、ピックが入っちゃったというとき、あるかと思います。アコギを弾いている人なら、ね、まあ、1回、2回くらいはこんな経験があるんですけれども、あると思うんですけれども、皆さん、こういうときどうやって取り出しているでしょうか。ちょっとこう滝沢流というわけではないんですけれども、僕がいつもやっているやり方がありますので、よかったら、覚えておいて参考にしていただけますと幸いでございます。まあ、私は最近こんな、ね、ミスというか、そのピックを落とすというミスは、まあ、そうそうやらないですけれども、まあ、昔はよくやったので、なんかいろんな方法を編み出したような感じでございます。まあ、皆さんいろんなやり方やってらっしゃると思うんですけれども、一番よろしくないのが、このひっくり返して、このゆさゆさゆさやるやり方でございます。このトップの板の後ろにブレーシングという当て木がたくさんしてあるので、ひっくり返した状態でゆさゆさしてもなかなか出てこないんですよ。なので、私がまず提案したいのは、このやり方。アコギを正面から見ると、このサウンドホールの向こう側にそのラベルがあるかと思います。まず、このラベルの上にピックを置くんです。つまり、この覗いたときにピックがそこにあると。覗いたときにピックがそこにある状態をまず作るわけです。よいしょ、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 よいしょ。ピックどこ行った?ピック、ピックどこ行った?ありました。こんな感じ。こんな感じっすよ、見えないですけども。今、ここにピックがあります。で、この状態でギターをひっくり返して、ポンと出していきます。ちょっとやってみますと、こんな感じ。もう一回やってみます。ピックが見えるところに。見えるところにピックを置いて、このままふっとひっくり返します。よいしょ。こんな感じです。うまくいかないよという方は、ちょっと動きを大きくしてみると良いかと思います。こう小さく、小さくペッバンとやるんじゃなくて、もっと大きくやるわけです。こんな感じ。いきますね。そい。こんな感じ。よかったらちょっとやってみてください。アコギを用意して、ピックをわざとカコンと入れて。で、見える位置にピックを置いて、大きく。いきます。せーの、ほい。こんな感じでございます。なんとなくできましたでしょうか。そんな難しいことではないので、何回かちょっと練習すれば、うまい具合にピックを取り出す名人になれるかと思います。小さくやってもいいですし、大きくやってもいいですし、まあ、そのやり方は全然お任せいたしますけれども。そいっつって。あ、失敗した。まあ、よかったらこんな方法で取り出してみてくださいませ。うまくいくと、うまくなると、まあ、大体一発で取り出せるようになります。以上でございます。今回は短いですが、ピックの取り出し方ということでございました。皆さんがピックでアコギを弾いているときに、うわ、入っちゃったってなったときに、役立てればいいかなと思います。それでは、そんな感じでまた近い動画でお会いいたしましょう。